失ったピアノがあります。そして倉庫の隅にポツンと置き去りにされたピアノがありました。かつては多くの人々を喜ばせた白と黒の鍵盤があります。さあ、ピアノのお目覚めです。ジャズピアニスト河野康弘さん、いつもこう言ってコンサートが始まります。曲はマイフェイバリットシングス。長い間眠っていたピアノの目を覚ますには少々過激な演奏がちょうどいい。最初はくぐもった音がやがて澄んだ音に変わり、ピアノが目覚めていくのです。冬眠ピアノお目覚めコンサートを始めて14年、河野さんは国内はもとより世界各国の学校や施設で演奏を行ってきました。ピアノリサイクル運動を通じて自然の大切さ、そして平和の尊さを訴え続けるジャズピアニスト河野康弘さんの活動に迫ります。眠ってるピアノってたくさんあるんですか？はい、450万台のピアノが眠ってるという。だからやっぱり、せっかく山の木を切ってね作ったピアノですのでね、はい、やっぱり使ってあげてほしいなと思って。そうですよね、はい、このピアノの再利用運動っていうのはどういうきっかけで始められたのですか？あの湾岸戦争を見ましてからね、はい、まあ、あの時に、まあ、戦争があったり、地球規模の環境破壊があったのを見て、あの、まあ、自分が大人としてね何かこうやらなきゃいけないんじゃないかと思って、まず自然保護と、なんていうか世界平和のためのコンサートを始めたんですけど、まあ、コンサートやりながら、まあ、皆さんにね何かできることやりましょうとか訴えてたんですけども、それだとこう口ばっかりになるじゃないですか。それでその具体的なことをしようと思ってたら、あのたまたまピアノが眠ってると。せっかく山の木を切ってますのでね、じゃあまずそういうのを使ってあげることが自分にできる、まあ、自然を守ることじゃないかと、うん、でまたそういうのを持っていってね、いろんなところで、あの世界中の人たちと音楽を楽しむことで世界が平和になればっていうんで、そういう感じで、うん、あの始まったんですね。それではここで河野さんの活動の様子をご覧いただきましょう。広島県安芸高田市、豊かな自然に囲まれた一葉福祉会。ここでは障害のある人たちと共に誰もが安心して暮らせる社会づくりを目指した活動を進めています。この日はジャズピアニストの河野さんのミニコンサートが行われるため準備に大忙し。一葉福祉会にある1台のグランドピアノ、実はこのピアノには悲しい過去がありました。かつては美しい音色を響かせていたピアノが弾き手を失った後、小さな居酒屋のテーブル代わりに使われていたとか。色は赤く塗り替えられ鍵盤も抜け落ちてしまっていました。さらに足も短く切られ、それは無残な姿でした。その後居酒屋は閉店し、そのピアノは駐車場の片隅に捨てられていたのです。そんな悲しい姿のピアノを見るに見かねたある女性が河野さんに助けを求めました。私は音楽大好きだから、楽器をこんなにしちゃってなんていうことかしらっていうふうに、私はねやっぱり、楽器として使ってほしかったからそう思いました。河野さんは船木さんの楽器に対する思いを受け早速行動しました。大阪堺市でフォルテピアノ修復家をしている山本信夫さんにこのピアノの再生をお願いしたのです。山本さんは河野さんのピアノへの熱い思いに共感し、心よく依頼を受けました。その使われてないということはもう全く調律不可能でしたし、中の機械もその動きが止まってたり、もう1から10まで全て手をかけなければ弾ける状態にはならなかったんです。さまざまな人のピアノへの思いやりや情熱が実を結び、山本さんの手によって見事に再生したピアノ。長い眠りから目覚めたピアノは
ここ広島県の一葉福祉会で美しい音色を今響かせています。河野さんのコンサートで必ず演奏される曲ワッハッハ。この曲は会場にいるみんなが直接ピアノに触れて参加することができます。弾いて叩いて歌って、ピアノの前では誰もが主役になるのです。私たちのところには障害の重いと言われている方々もいらっしゃるんですけれども、ピアノを叩くことによってですね、本当に彼は癒されてるし、私たち自身もまた彼がそういう意味で変わっていくのがですね、見えてくるので本当に楽しいなと思ってますよ。使われなくなったピアノは河野さんたちによって再生されます。そして国内はもちろん、ピアノを必要としている子どもたちへも送られています。ピアノを再生し送り届ける活動の中で知り合った南アフリカの子どもたち。河野さんはまだまだ人種差別が残る南アフリカでのコンサートで子どもたちが生き生きとピアノを楽しむ姿を見て、この活動の重要さを実感したのです。その思いは人々の心を動かし、年に一度南アフリカの子どもたちを日本に招待して地球ハーモニーコンサートと交流会を開催しています。福岡県豊前市河内、ここに今はもう廃校となった旧河内小学校があります。ここにも置き去りにされたピアノがありました。ここも廃校になっちゃったんで、5年ほどこのピアノは眠ってたそうです。で来た時はね、ちょっと汚くなってたんですけど、昨日来て一生懸命磨いてあげました。ずいぶん綺麗になったんですね。でこんな眠ってるピアノを、起こしてあげてね、回ってます。で今ぐらいのピアノじゃね、まだピアノが眠った状態なので、これから、ピアノをね起こしてあげたいと思います。それでは、ピアノお目覚め、私のお気に入り My Favorite Things を聴いてください。始まる河野さんのコンサート、少々過激な演奏がピアノを目覚めさせていきます。コンサート会場である講堂では河野さんのコンサートと合同で絵本の原画展が開催されていました。今後この旧河内小学校は子ども図書館として活用され、地域の交流の場を目指します。昔は、いろんなものを大事に使って修理してあげるのが当たり前だったけれども、今はね、使い捨てをするのが当たり前になっちゃいました。だからできたらね、もう一回、修理して使ってあげることをしていかなきゃいけないかな。もったいないって言葉があります。今国連で流行ってるそうです。ぜひ私たちの言葉もったいないをね、子どもたちにも伝えていけたらいいなと思います。ピアノのリサイクル活動、その全てを一人で行う河野さんは多くの協力者に支えられています。ピアノの再生、輸送などの費用はこうしたコンサートでの募金で賄われています。日本にこういう方がいらっしゃるということですね。このイベントを主催した高橋さんは、やっぱりすごい人がいるんだなっていう感じですよね、世の中ね。今日は地球ハーモニー、そして東民ピアノお目覚めコンサートをご紹介しました。河野さん、どうもありがとうございました。ありがとうございました。